さあ、変な男が走っております。海老野高原ドライビングスクールのおそらくヘルメットおじさんでしょう。ヘルメットをかぶってですね、作業に出てまいりました。さあ、皆さん勇敢です。これは実際僕も誰だか分かっておりません。ヘルメットをかぶってカッパを着ております。さあ、誰なんでしょうか、分かりません。ヘルメットおじさんも加わって3人で作業をしてくれております。ありがたいことです。さあ、誰なんでしょうか。ちょっとね、僕も雨風に打たれてちょっと寒いんで中に入ろうと思うんですが、本当にありがたいですね。このように皆さんで作業をしてくれております。ちょっと台風で大変です。